今日は、ちょっと先週の復習をして、話が続きですので、話したいと思います。先週も言いましたね、神様を見る。もともとは質問に来ました。なぜ神様は自分を私たちに、表してくれないのかと。そうすればね、いや、神様なんかいないよって言えないよね、そこにいるんだからね。でも、そうではない。ことを見ましたね。いくつかの理由があるということを見ました。まず、第一に神様を見て生き残る人はいないというね、出エジプト記の33章の20節から23節に書いてありましたね。神様を見て、この肉体的な目で神様を見て生き残る人はいないということを、はっきり神様に言いましたね。そして第二に、そのお方が現れたら、その方が神様であるということはどうやってわかるんですか？人間の限られた知識ではわきまえできないんじゃないか、ね、そして悪魔は、うまい、騙すのがうまいですので、悪魔は人たちを惑わすのはとても、うまいですので、悪魔は惑わします。自分が神であるように見せます。そしてそれを、信じる人もいます。ですからそれは、意味がないというんですね。そして神様は実際には私たちに自分を表してくださっています。いろんな、預言者とかを通して、神様は自分を私たちに表してくださっています。旧約聖書でこの3つの方法でね、奇跡的に、そして預言者を通してとか、そして神様直接のね、人間の姿で現れたことがいくつかありますね。ですから、それも言い訳にならないですね。それも、そして神様が人間となりました。神様が人間となって、その人間を受け入れましたか、皆さんは。いや、神様が人間となったとしても、そして自分が神様であることを、はっきり証明しました。自分の言うこととかすることによって、神様であることはみんなが分かっていたはずですね。それでも拒まれました。イエスは、はい、救い主です、神様ですと受け入れられませんでした。ですから神様が私たちの目の前に現れても信じないですよ、人たちは。そうなったのでね、イエス様は神様として現れたね、神様だったから、人間となった神様ですので、でも受け入れなかったと断られましたので、これは先週見ませんでしたけども、ヨハネの一章の、11節に書いてありますね。この方は自分の、国に、来られたのに自分の民は受け入れなかった。イエス様が神様であって、神様として現れました。私は神様です。はっきり言いました。そしてそれを勘違いしませんでした。神様ですということを言ってたということが分かってました。だから石を投げようとしたんですね。自分が人間のくせに言ってね、神様に罪があって、だから神様が現れて私は神様です言っても信じませんよ、誰も。ということです。ですから、あなたがなぜ神様ここに来て現れないか、現れても信じませんよ。いや、神じゃないよ。どっかの手品でこうやったんじゃないか。いろいろ信じませんよ。だからそれが問題じゃないんですね。問題は信仰ですね。そして、多くの私たちが目に見えないものですが、存在を信じているものがたくさんいますね。イエス様がね、ヨハネの3章の、ヨハネの3章16節は有名な歌詞ですけども、ネコデモに言いましたね。ニコデモに言いましたね。イエス様が一つの言ったことは8節に記録されます。誰か読んでいただけますか。ミキさん、読んでいただけますか。お願いします。風はその思いのままに吹き、あなたはその音を聞くが、それがどこから来てどこへ行くかを知らない。たまによって生まれるものも皆その通りです。はい。ですから風は見えないんですけども存在を信じてますね。だから見えないものがあってもそれを信じてますね。あなたは原始的まで見えませんが、高校を卒業した人はみんな原始的なことを分かってますので信じてますね。私たちは原始でできていますので、それを信じてます。でも見えないですね。目では見えません。ですがいる、誰も疑わない。いや、ないよ、そんなんて言わないよ、誰もね。ですから同じことですね。そして、最後に見たのがこの神様は、私たちが神様を肉体的な目で見ていなくても、神様は私たちが神様を愛することを望んでいます。それが神様のはっきりということですね。
第一ペトロ一章の八節を、じゃあ今日は代表してお願いします。すみません。あなた方はイエス・キリストを見たことはないけれども愛しており、今見てはいないけれども信じており、言葉に尽くすことのできない境に満ちた喜びに踊っています。はい。ですから私たちは、見えていなくてもイエス様を愛すべきですね。そして、で今日は、信仰によって、なんか信仰について話していきたいと思いますね。前はその見える、ね、実際に目で見える。見えなくても信仰があれば神様の存在を知ることができます。そして神様の愛を知ることができます。神様の救いをいただくことができます。見たことなくてもね。ですから今日は信仰のことについて、見ていきたいと思います。まあ、新約聖書の、信仰っていう言葉は、まあ、主には2つあります。ギリシャ語の言葉がありますね。このピステスとか、ピステスというのはあの名詞で、信仰という意味ですね。で、いつも、まあ、主に使われているのはピスチュオというのは動詞ですけども、信じるということです。だから信仰と信じると同じ言葉です。ただ、その動詞と名詞だけですので、ですから、この信じる、まあ、確信とか、信仰とか、信じるとか、信頼するとか、いろいろ、忠実とか、その信じるものは忠実であるとかいろいろそういう考えが、そしてもう一つの言葉は、エルピスというね、この、望みとか、主にはほら望み、その赤いところだけがこの信仰っていう言葉で翻訳されています。ほとんどは望みとか希望とかいう、言葉で、通訳されています、翻訳されていますね。ですがこれ同じ意味ですね。意味は信仰、望む。でその昔の言葉の望み、この、そこにありますが、上の方に書いてありますね。この確実性が高い。あの、私たちは希望とか望みというか、特に英語の hope というと、現在で使われている言葉 hope というと、まあ、可能性が低いけども、あったらいいなとか、なったらいいなとかいうね、あの、可能性が低い言葉なんです、今はね。hope というのは。でも聖書の hope というのは、あの確実的な言葉でしたね。絶対に起きることを期待していますという意味ですね。期待という方がいいかもしれませんね。だから望みとか期待しているということですね。だからその信仰で信じる、こうなることを信じていますというのが信仰ですね。だからその言葉は、で信仰という言葉は、面白い言葉ですね。これはいろんなその、道語的に考えると、主語、だから文章の初めの私はとか言うね。だから信仰はないないですということがね、ローマ書、例えばローマ書の、後で言いますけど、10章の17節、信仰は聞くことによって来ますよね。信仰っていうのはその信仰ですね。それは主語で、使われている。で、動詞としても使われますね。信じる。同じ言葉がね、信じる。信頼するとかね。ヨハネの3章の16節ね。神は実にその質量を与えなすことに今日は愛された。それは御子を信じる者がというの。御子を信じる。だから動詞ですね。そこのところ動詞でも使われますし、そして、目的語でもね、最後ね、まあ英語は順番が違いますね。日本語は動詞が一番最後ですからね。でも、例えばその信仰っていうのは、例えばルカ伝の17章の5節に弟子たちは言いましたね。私たちの信仰を増やしてくださいですね。だから私たちの信仰を増やすという意味で、だから目的語としても使われていますので。そして、まあ文法的に考えると、名詞でもおられます、あられますし、動詞でも使われますし、まあ形容詞でも、ね、忠実っていうのは形容詞でも、そして副詞でも、使われます、ね。だから、この言葉は、たくさんたくさん使われていますね。新約聖書の中でもそのいろんなペスチュオとかペスティスとか全部含むと、600回ぐらい使われていますね。たくさんたくさんです。信じるとか信仰とか忠実とかいろいろな言葉がありますけども、その、まあ、ギリシャ語の言葉のもとを見ると600回ぐらいこの信仰ということについて、聖書が書かれています。ですから信仰のは大事ですね。まあいろんな言葉が信仰とか信じるとか信頼とか望みとか忠実とか確信とか、真実とかなどなどね、いろいろ、
そして、まあ、逆の言葉もね、含みますね。不信っていうのは、まあ、一応、信仰っていうのは、不つけるだけだから、ギリシャ語ですよね。ギリシャ語の不っていうのは、アルファベットの A、あ。だから、その、まあ、ね、英語をお分かりであれば、言葉にあをつけると、じゃないってなっちゃう場合がたくさんあるんですね。何かに、なんか動詞にあつけると、その逆、じゃないっていう意味になっちゃうんですね。だから同じように、ふっていうね、日本では ふとかね、忠実が不忠実になっちゃうね。信仰が不信ってなっちゃうんでね。だから、じゃないっていう意味ね。だからそれを含むと、それも、まあ一応、不信だから、信があるんだから、それを含むと、増えちゃいますよね。だから、疑いっていうのは、不信という意味ですから、そして不信とか、信仰の薄いっていうのは、それも信仰の薄いってね、小さい信仰という意味、英語でもそうですよね。英語では little faith って書いてあるんですね。で、ギリシャ語もそうなんですね。小さい、アルガーギのちっちゃい、信仰という意味ですね。だから信仰の薄いっていう意味ですよね。だからいろいろ信仰とか不信については、たくさん書いてあるんです、聖書の中では。ですから大事なテーマですね、信仰というのは。神様は、信仰を、望みますし、要求します。ですから、まず第一に、いろんなちょっと疑問、質問を聞いて、ちょっと勉強していこうかと思いますので、信仰っていうのは何ですかって、まず第一に、信仰っていうのは何ですかっていうのを、どう答えますか、ね、誰かが聞いたら、信仰って何っていうのは、まあ、信じることですよね。だから、なかなかこの意味を、言うときに、その言葉は、そのものは使ってはいけないね。信仰とか。だから信仰を、信仰って何っていうと、信じること。でも信じること、意味の中にその言葉使っちゃダメだから、難しいです。これ、信仰を、信を使わずに信仰の意味を言えていったら難しいですね。ですが、これは、いい、箇所だと思います。ヘブル書11章の1節を。望んでいることからを保証し、目に見えないものを確信させるものです。はい、ありがとうございました。ですから信仰っていうのは、この目に見えないものを見えるようにする、知ることができないことを知るようにするっていうのが信仰ですね。ですから信仰っていうのは、信じることは、まあもちろん後でまた話しますけども、ただ信じるっていうのは、なんとなくっていう意味じゃないですね。まあ、聖書の信仰っていうのは、まあ、主な一般の信仰っていうのは、理由もないけども、そうであるように お願いしますみたいな、なんか夢みたいなね、あったらいいな、お願いしますみたいな、何も理由もなく、誰に頼ってるかも関わらず、ただ信仰を持ってるってね、信じてます。なんかね、運命を信じてなとかね、こういろいろ今ね、口に当たりますようにってこうね、それもまあ、絶対当たること信じる、その信仰じゃないですね、その信仰は違います。信仰は土台がありますね、信仰に、土台がありますけども、その信仰っていうのは信じることですね。で、まあ、誰を信じるかとは何を信じるかは後で話するけどね。ですから、信仰によって私たちは、確実的に目に見えないものを見たり知ることができます。その見るというのは、目でこう見るだけで理解する、分かるというんですね。分かるようになるというんですね。ですから、知らないものとか見えないものを見るようになる。要するに見ても見えなくても同じことを信じるね。だから神様は見たことないね、誰も。神様を見たことある人はいないって聖書に書いてありますので、神様は見たことはないね、誰も。でも神様がいることを私は命をかけます。でそれはただの望みない、ただいたらいいな、いることを自分の力によって信じようっていうんじゃないですね、それじゃないですね。でも信仰によって私たちは、目で見ると同じような確信を持つことができます。見えなくても信仰によると見えないものをの存在を確実的に知ることができます。またちょっと後で説明しますね。で、信仰は何をされますか？信仰は何をされますか？まず、この信仰っていうのは、不可能のことを可能にする。イエス様は、マタイ伝の17章の20節にこう言いました。イエスは
言われた。あなた方の信仰は薄いからです。誠にあなた方に告げます、もしからし種ほどの信仰があったら、この山にここからあそこに移れと言えば移るのです。どんなことでもあなた方にできないことはありません。はい、信仰があればできないことはないというふうに書いてありますよ、そこに。どういう意味ですか、その信仰っていうのは。だから多くの人はこれを信じます信じますって、絶対にこうなるよ、祈ろう、信じよう、信じようって、そうならなかったね。よし、車が手に入る、絶対に信じる、信じるんで、新しい車が入らなかったね。だからもう神様は嘘つきやって、こういうね。どういう、信仰ってのはただ、自分が望んでることを信じれば、その信仰っていうのは、自分がなんか、本当にそうだって自分の頭でこう自分に言うと、なるってわけですが、そうじゃないんです。でも多くのクリスチャンでもそうだと思ったんですね。そしてカリスマ派とかですね、みんなもこう信じてこう手を挙げてこうやったりね、いろいろこうやってやるんだけどね、信仰が違うんですね。その信仰はただの自分の望みを本当に強く望んでるということではないんです、ね、だからそれと勘違いじゃない、強い望みだとね、自分が本当に望んでるから信仰だと違います。信仰というのはまあこれも後で見ますけども、信仰はどこから来るか、それにかかります。自分から来るんじゃないんです。信仰って自分が成り立つものではないんです。できないんです。自分は信仰を自分で持つことはできません。信仰は神様が来なければいけない。まあ、ちょっと後でそれを話しますけども。ですから、その信仰があれば、神様から来た信仰があれば、できないことはない。神様がしてほしいことは全部可能になりますね。だから、神様ができることは可能になります。ですから神様にはできないことがないから、ですから不可能なことはないとここに書いてあるんですね。でもその信仰が意味にかかりますね。で、信仰によって何がされますか。ちょっといくつか見ていきたいと思います。信仰によって何がされますか。まず第一に、信仰によって、救われます。信仰によって救いになりますね。エペソ2章の8節。エペソ2章の8節。あなた方は恵みのように信仰によって救われたのです。それは自分自身から出たことではなく、神からの賜物です。はい、ありがとうございました。ですから私たちは信じることによって、信仰によって救われている、恵みによって信仰の上に救われている。だから信仰によって救われたんですよ。信仰によって私たちは救われていますので、信仰がなければ救いがないというわけでしょ、ね、だから信仰は大事です。信仰があってもなくてもいいじゃんかで、いや、信仰がなければ救われることできませんので、信仰は大事ですね。だからその信仰、でもその信仰は、またこれ、順番がちょっとどうしてもここで言わなければないんですけど、後でまた詳しく話しますけど、信仰ってのはどこから来るのかって、そこに書いてあるんですね。神からの賜物だってね。その恵みも信仰も救いも全部神様からの賜物ですね。信仰も神様からの賜物ですね。神様が与えてくださらなければ、私たちが持つことができないものですね、信仰というのは。だから神様から来た、信仰によれば私たちは救われます。そして、この信仰によって私たちは清くなります。というのが、使徒行伝の15章の、9節にあります。私たちと彼らとに何の差別もつけず、彼らの心を信仰によって清めてくださったのです。はい、信仰によって清めてくださった。私たちは清い生活を保つためには信仰が必要です。その信仰が救いを成り立つと同じように、私たちの清い生活をも成り立ちます。そして私たちは義人として、義と認められるのも信仰によるものです。ローマ書の5章の1節。ですから、信仰によって義と認められた私たちは、私たちの主イエス・キリストによって神との平和を待っています。はい。持っています。すみません。信仰によって義と認められたと書いてありますね。私たちは信仰によって義と認められています。私たちは義人として認められているのは信仰によってです。これが神様の先ですね。もう一つ、歩む。私たちは信仰によって歩まなければなりません。第2コリント5章の7節。確かに私たちは見るところによってではなく、信仰によって歩んでいます。はい、信仰によって、私のクリスチャン生活は信仰によって、歩まなければいけません。信仰がなければ正しく歩むことができません。正しいクリスチャンとして生きることはできません。ですから信仰によって歩まなければなりません。そして生きるのもそうですね。私たちは信仰によって生きなければなりません。ガラテヤ書3章の11節。
ところが立法によって神の前に義と認められる者が誰もいないということは明らかです。義人は信仰によって生きるのだからです。はい、義人は信仰によって生きなければならない、ね、私たちのすること全部信仰によってしなければ神様に喜ばれるのことはありません。そして神様の子供とせられることも信仰によるのですね。神様の子供とせられることも信仰によるのです。ガラテー書の3章の26節をお願いします。あなた方は皆キリストイエスに対する信仰によって神の子供です。はい、ですから信仰によって神様の子供と、なっています。そして私たちの心の中にイエス様が、住んで宿っていることが信仰によってですね。エペ書3章の17節をお願いします。こうしてキリストはあなた方の信仰によってあなた方の心の内に住んでいてくださいますように、また愛に根ざし愛に基礎を置いているあなた方が、はい、ですから、まあ、信仰によってイエス様がここに宿っている、ご聖霊様の方によってご聖霊様宿っていますことですね。そして信仰によって私たちは、約束を、いただいています。約束の、まあ、御霊を受けている、ご聖霊様も生きているという意味が、ガラテ書3章14節に書いてあります。このことはアブラハムへの祝福がキリストイエスによって両人に及ぶためであり、その結果私たちが信仰によって約束の御霊を受けるためなのです。はい、私たちは信仰によってご聖霊様を救われるときにご聖霊様が宿ってきますね。そして、私たちは、約束のものを相続するのは信仰によるものですね。ヘブル書の6章の12節お願いします。それはあなた方が怠けずに信仰と忍耐によって約束のものを相続するあの人たちに習うものとなるためです。はい、神様はいろんな約束をしてくださっていますね。でもその約束を私たちのものにするには信仰がなければいけない。その神様の言ったことを信じなければいけない。そうしなければ神様が約束した、例えば救いとかいろいろ約束してくださっているものを自分のものにはできないですね、信仰がなければ。そして私たちは神様の道からによって守られる、これは信仰によってですね。第一ペテロ一書の5節を、あなた方は信仰により神の御力によって守られており、終わりの時に表されるように用意されている救いをいただくのです。はい、信仰によって神の御力によって守られています。だから私たちが、罪を犯さないような生命を生きるためには神様の、働きがなければいけません。それが信仰によるんですね、この働きがね。それが信仰ですね。そして信仰は、なぜ信仰がそんなに大切ですか？なぜ信仰が必要ですか？信仰がなければ、今の全部なんかないですね。救いもないし、清めもないし、約束にもね、ご聖霊もないし、イエス様が心に宿ってないし、全部ないです。信仰がなければ。信仰によるものですね、それが。だから信仰というのは大切です。ただ信仰がないだけで、全部今の、言ったことは全部無理じゃないです。約束もないし、何にもないですね。だから信仰はすごく大切です。でもなぜその信仰が大切あるかというと、ヘブル書の11章の6節に説明がされています。信仰がなくては神に喜ばれることはできません。神に近づく者は神がおられることと、神を求める者には報いてくださる方であることとを信じなければならないのです。はい。その信仰っていうのは、まあ、神様を信じる、その信仰というのは神様を信じる。だから信仰というのは不思議なものではないですね。ただ何か、外面的に得れるようなものではないですね。信仰というのはなんか注射を打てば信仰という注射があればとかね、自分の外から入ってこれるようなことではないですね。神様が与えてくださらなければなりませんけども、その信仰がなければ、神様を信じることがなければ神様が大きく喜ばせることができない。神様、私たちは神様を、神様の栄光、神様の楽しみ、神様の喜びのために作られているものですね。それが私たちの人間としての使命ですね。そのために存在しておられます。でもそれをするには、まず神様を信じなければですね。神様を信じない。神様に対して信仰を持っていないものは、誰も神様
の、作った目的を果たしていません。その神様の作った目的を果たすには信仰がなければなりません。ですから信仰はすごく大切です。何も信仰よりも大切なものはありません。信仰によって救われているのか救われていないのか、天国に行くか地獄に行くか、神様の、ために生きるか生きないかが決まるんですね。ですから信仰はすごく大切なものですね。で、まあ、これを考えてみてください、ね。あなたは見えなくても、ね、信仰があれば神様を信じますね。神様を見たことある人はいません。でもこの今手を神様を信じる者が手を挙げるかと言えばみんな手を挙げるでしょで神様を見たことある人が手を挙げるかと言うと多分挙げる見たことあるちょっとあ違う教会そこの教会そう言いませんね。神様見たことはいない。でも神様を信じるんですよ。ですからなぜですか。もちろん神様はその信仰を与えてくださいましたので。でもそれ神様を信じなければいけません、そして他の人の言うことよりも神様の言うことを信じてますね。自分の言うことよりも自分の肉とか自分の罪深い心が言うことよりも神様を信じなければいけません、ね。要するに私たちは外からいろいろ影響がありますね。人がいろんなこと言います。いやこういうふうですよって。でもそれを信じるか神様が言うことを信じるかどっちか選択しなければ。で、悪魔がね、エヴァに来て、ね、エヴァに、いや、違いますよ、神様は嘘つきだよって。で、エヴァは神様を信じるよりも、悪魔を信じるようになったんですね。で、同じように私たちは神様を信じなければ、ね、違うことを信じてるようになる。そして、自分の言うことも聞いてはいけません。だから、神様はこう言うけど、私はこう思うというのは、どっち選択しますか。じゃあ、私はって、ほとんど一つですね。神様が、いや、それはわからん。なんか、俺はこう思うって。俺はこう思うっていうのは神様に比べるの？神様はこう言うんですけど、俺はこう思うから、俺は自分の言うことを信じる。自分の堕落した肉を信じるんですか？で、それはね、そんな愚かなものないよって言うんですけども、私たちもやってるんじゃないですか、ね。いつも不信を持ってね、自分を信じたり、他の人を信じたり、神様を疑ったりしていますね。だから信仰を持つのは大切ですね。で、その信仰っていうのは、誰に対するものですか？信仰は、目的がなければならない。誰かを、ね、何かを信じます。だから信仰っていうのは、ただの、あるものじゃないですね。ただ信仰がある、溜まっているっていうわけですね。信仰っていうのは、自分が他のものに対して、その信仰を動かせる。動くという意味の、それが信仰なんですね。ヨハネの14章の一節、どうかです。あなた方は心を騒がしてはなりません。神を信じ、また私を信じなさい。はい、ですから、信仰は誰かに対してですね。まず第一に、信仰は神様に対するんですね。神様を信じる。神様を信じる。神様がこう言うからとか、神様がこうするとか、神様がと言って神様の言うことを信じる。自分よりも他の人よりも自分の堕落した心よりも神様を信じる。それが信仰ですね。そしてですから信仰は何かに、対さなければですね。信仰は、何かに対する 何に対するものですか、神様の言葉ですね。ヨハネの22章の22節をお願いします。それでイエスが死んだ朝からよみがえられた時、弟子たちはイエスがこのように言われたことを思い起こして、聖書とイエスが言われた言葉を信じた。はい。ですから神様を信じ、そして神様の言葉を信じなければなりません。神様は私たちに、いろんなことを表してくださっています。聖書を通して、御言葉を通して。ですからそれを信じなければなりません。で、それを信じるにはまず知らなければなりませんね。ローマ書の10章に、ね、順番が書いてあるんだけども、それもちょっと後で見ますけども、多分来週ですけども、そのローマ書の10章の順番見てください、ね。信じるには知らなければいい。知らないものを信じることができません。ね、知らないものを信じてないね。知らない、ね。知ってるものを信じてる。聞いたことがあるようなことを信じてるんですね。だから自分が受け入れた。だから神様の言葉とか、他の人の意見とか、自分の意見とか、受け入れて、それを信じる、ね。どうするか。
でも受け入れないと信じる、死に行こうっていうのはその何かに対してだからね。ですから神様の御言葉に対して私たちは信仰を持たなければいけません。信仰っていうのは簡単に言えば神様の言うことを信じる。神様が言うからはい、私はそうだと思わない。わからん、あの頭には入らないかもしれませんし、ね、他の人が違うと言うかもしれませんし、見たところは違うみたいですけどと言うかもしれませんね。症状は違うというふうに見えるかもしれませんけど、神様を信じる。神様がそう言うならば私はそう信じます。だからまず第一に神様の言葉を知らなければいけない、まあ、いつもいつもこう言うんですけどね、神様の言葉を読んだり学んだり知っておかなければなりません。そうしなければ信仰を、本当に信仰を持つことができません。いろんな人は私は信仰を持ってますと言うんですけども、意味が違います。なんか信仰っていうのは不思議な、なんか、理由もないなんかエネルギーみたいな感じですね。いや、そうじゃないです。信仰っていうのは神様を信じ、神様の言葉を信頼するという意味ですね。で、神様の、信仰っていうのはどこから来ますか。信仰はどこから来ますか。信仰はどこから来ますか。信仰を持つのであれば信仰の元を知らなければなりませんね。本当の信仰の元は何ですか。もちろん神様ですね。信仰は神様から来るものですね。ローマ書の12章の3節、お願いします。私は自分に与えられた恵みによってあなた方一人一人に言います。誰でも思うべき限度を超えて思い上がってはいけません。いや、むしろ神が各々に分け与えてくださった信仰の光に応じて慎み深い考え方をしなさい。はい、神が各々に、分けて与えてくださった信仰。だから神様が与えてくださるんですね、信仰っていうのは。神様が私たちは人間、自分の自然な堕落した心で神様を信じることができません。神様を信じる力を神様からいただかなければならない。その信仰は神様からです。ですから神様から来ます。そして神様の御言葉から来ます。ローマ書の10章の17節、お願いします。そのように信仰は聞くことから始まり、聞くことはキリストについての御言葉によるのです。はい、私たちは信仰を持つには神様の御言葉を読んだり学んだり勉強したり大事にしておかなければなりません。あなたは信仰は十分だと思いますか。自分はもうこれ以上信仰いらないと思いますか。多分思わないでしょ。私と同じようであれば信仰不足ですね。いつも神様を信じたいが信仰不足であればどうすればいいんですか。信仰を増やすにはどうすればいいんですか。うん、あのほとんどの人は信仰を増やすには なんとなくうわーって頑張ればってなんか自分からうわーって思い切り押せばなんか出てくるみたいなのは分かんないけど、そういう感じ。いや違う、信仰は自分から来るものではないんですからね。自分がこう愛と同じだね。あの神様の愛っていうのは自分でできることではないからね。よし今日頑張ってよし、うわーっと頑張るからっていうことですね。神様から来るんですね、愛というのは。本当の愛はね。で、信仰もそうです。神様から来るので、そして神様の御言葉から来るので、神様の御言葉を読んだり、学んだりしなければなりません。信仰を増やしたければ、神様の御言葉を、もっと、受け入れてください。そうすれば、信仰が増えます。まあ、来週は、いろんなことを話すつもりですけども、信仰です。もう一つは、信仰の証拠。信仰があればこういうことが成り立っているはずですね、というのをちょっと見ていきたいと思いますので、来週期待してください。最後にお願いしましょう。愛する天の様、この時間を感謝します。神様の言葉を感謝します。ただ人間の考えとか言葉ではないです。神様の言葉です。人間の言葉を信じさせないでください。ただ私の意見であれば、無意味です。利益のないものです。ですが、神様の言葉であれば、利益があります。永遠の利益がありますので、信じさせてください。神様は一人一人の心に働いてください。信仰を増やしてください。より神様を知り、より神様を愛し、より神様を信頼することができますよう、一人一人の心に働いてください。神様は信仰を増やしてください。イエス様の御名によってお願いします。では、最後に、517番を歌ってこの集会を礼を終わります。
517枚、1節2節4節を共に参りましょう。517、十字架の絵。